もうなんか若い人の車離れとかね、叫ばれてるじゃないですか。全然大丈夫だ。全然大丈夫ですよ。ちょっと年齢が高いって。そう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 。ちょっと昔若かったなっていう方が多いかなっていう感じがしますよね。はい。右京さんも昔若かったですもんね。みんな昔は若かったって。自転車こいだり、富士山登ったりなんかした時に重くてね、体が。それでちょっと控えようかなって。もともと強くないんで。その程度です。もっとあれですね、朝こんなに起きれない体が重いのは酒やめたら大丈夫なんですかね。それ多分体質だと思うんで。そういうことなんでしょうね。いや、もう S 字のこのコーナリング切り返し、これがね、鈴鹿サーキットを走るっていうのは、まあ、現役当時じゃなかったわけですけど、でもこんな感じだったんだろうなって。
れないようにお願いします。今ちょっとね、そしてどっちかっていうと、本当に社会にも影響を描いたマリオ・アントレッティのところにイタリアマークがついてるんですよね。マリオ・アントレッティさんってアメリカ人です。でもね、彼はイタリア系アメリカ人なんですね。だから、このアントラックのイタリアの車だから、イタリアの大きい店になります。そして、ここにあるのが、やってみますね。どうですか？パスタが、パスタですね。1987年なんですね、放送が。その前もありましたことが、あるにはあったんですよね。
クラシックカーの